まずはね、こちらですね。今月も行います、第206回目ネットビジネス研究会ですが、2024年12月26日木曜日、18時から21時という時間で行います。場所はいつものより、Zoom で行うんですけど、条件はですね、弊社がやっています、ネットビジネス研究会のセミナー会員、スカイプ会員の方しか参加できません。では、ネットビジネス研究会、セミナー会員、スカイプ会員って何なんですかという話を少しだけさせてください。まずこちらの方をご覧いただきたいと思うんですけど、弊社がやっていますネットビジネス研究会は、0円会員、デイリー会員、ムービー会員、セミナー会員、スカイプ会員という5段階になっていまして、そしてですね、今日皆さん今動画をね、ご覧いただいていると思うんですけど、通常であればですね、YouTube でライブ配信しているんですが、この冒頭の3分ぐらいしか無料版では公開されていませんが、続きを見たい方は、デイリー会員という月190円のコースに入る必要があるわけなんですけど、ここでもかなり15分の動画でいろんな最新のノウハウとかですね、表では出せないようなニュースとか解説などをしているわけなんですけど、ここでも解説しきれてないものが実はたくさんありまして、それを解説するのがネットビジネス研究会ということになります。なので、その最先端の話とか、まだ最新のニュースなんだけど、ちょっとこれを15分の動画にまとめるまでもないとか、まとめきれていないとかですね、もう本当に超最新、超最先端の話がですね、聞けると思っていただければいいかなと思っているのが、ネットビジネス研究会ですので、ぜひね、興味ある方は参加いただければと思います。ということで、全然現時点で内容が決まってません。なのでこれ12月26日に向けて、その時に15分動画で解説してないものを話しますので、現時点で決まっているわけがないです。ということで、あとね、19日ぐらいありますので、その間にですね、ネタを考えなきゃいけないということになっています。で、当日はですね、僕、熊本に朝いまして、熊本から飛行機で戻ってきますので、うまくいけば戻ってくれますけど、うまくいかない場合は、もしかしたら飛行機の空港なのか、もしくはどっかのホテルからになるかもしれませんけど、無事戻ってくれば、この新潟の事務所の方から皆さんとズームを通してですね、ウェビナー形式ではなくて、いわゆるミーティング形式なので、皆さんと顔を見ながらですね、お互いの反応を受けながらですね、解説をしていきたいと思ってますので、ぜひ当日参加お待ちしております。で、この仕組みはですね、YouTube のメンバーシップというものを使ってますので、これはですね、メンバーになる、ならないっていうのは都度できます。なので、1ヶ月だけ入って抜けるとかですね、いうことも全然できるので、まずはお試しで入ってみて、みたいな形もできますので、ぜひですね、この機会に入ってみて、なんだ全然ね、価値ないじゃんとかね、これ入って意味ないじゃんと思えば、すぐ抜けてもらっても全然結構ですので、よかったらよろしくお願いいたします。はい。ということですね。大きいテーマとしては、最近であれば生成 AI に関するニュースとか、マーケティングとか、そして、最新の SNS の話なんかが中心になっています。もしくは SEO 対策の話も出てきますので、よかったら、参加お待ちしておりますということですね。